今日は2022年3月19日土曜日です。恒例の生存確認麻雀をしにね、山岸店に向かってます。で今週は、僕の車で山岸店まで行くことになっているんで、近くの山内市をね、拾っていきます。ハイウェイではないんだけれど、裏道なんだけどね、大通り、集合場所まで出て山内市が待っててくれます。で先週、山内さんのね、重量レーシング車ボタンシビックがちょっとラジエーターがね、パンクしてしまったなんてことがあって、ちゃんと治ったかななんてちょっと気にしながら走ってますけれども、またね、合流したらそんな話も聞きながら行こうと思ってます。今走ってる道の対向車線なんですけどね、なんかディスプレイした車だとか、そんなのが列をなして走っていきます。通り過ぎてきます。たくさんの人がね、連なって、バイクまでディスプレイしたんだけど、多分ね、なんだろう、葬式かな。こんな感じですね。なんかこんな風にね、みんな車で連なって走るんですね。普通ね、ハイウェイの方を走ると思うんだけれども、かなりの人がね、並んで、すれ違いました。ちょっと画面ではよく見えないかもしれないけれども、対向車線で見えますかね。トライになんか花みたいなディスプレイして、かなりの数が走ってきます。ピーティーホーンを鳴らしたりとかね、そういう音を出すのも大好きなフィリピンなんで、こんな感じでね、かなりの数が走ってきました。ここが山内シフトの集合場所になってます。まだ来てないのかなと思ったら、ちょっと先の方のサリサリストアでなんか買ってましたね、山内さん。何買ってるんだろう。この辺は本当にサリサリとかタリパパ、あるいはね、魚屋だとか米屋だとか、かなり並んでて、みんなね、ローカルな人向けなんだけれども、かなり便利ではあるところです。一応街中でね、なんか検問とかやってるとき、マスクないといけないんでね、マスクつけてみて、ちょっとニコなんて笑ってますけれども、山内さん歩いてきましたね。短パンで歩いてくる人がそうです。何買ってたんだろう。この前さ、オーガニックの後でしょ。あれ、山口さんとかね、子供ってなってるね。裏の道があると、それで言い返したんですね。山口さんの車止めたと。山口さんの車で道があるね。その時に、三角で、でも同じネタのこの今回どう書いたんですか。全部全然わかんないですけどね。そんなスペースあるもんね。どうしたんですか。どうしたんですか。シンプルに考えることしかないよね。みたいな下のことがね。そこに理由がない。
安いですね。いつもね、100万種類、収入出すと、1400ぐらいこっちに貯める。ですよね。で、その収入が夏を見つけてきてくれたりすると、あ、いいですね。そういういい収入を、抱えてるっていうのがいいですよね。来てくれるしね。今もう、そうですね。今はもう、ワクチンを打たないから、ワクチン入れなくて、ワクチン入れない。ちょっと増えたの。車の中でのジジイの話が続いておりますが、ゆうべ来ていたメールなんですけれども、久々のね、移住相談です。ちょっとメール読んでいきます。まこつさん、こんにちは。まこつさんと同い年の62歳の定年退職者で、今はアルバイトで友人のやっている酒屋を手伝っています。37歳のフィリピン人の妻がいます。東京で賃貸マンションに暮らしていますが、私の収入と工場で働いている妻の収入を合わせて少しずつですが貯金もできています。64歳で年金の一部は受け取れますが、他は65歳で受け取りを開始する予定で、その後はフィリピンへの移住を考えています。今現在の貯蓄は約800万円。65歳からの受け取り額は、日本から住所を抜くと月平均にすると約12万円です。取らぬ狸の川山用と言われそうですが、移住までには1000万円の貯蓄ができる予定です。移住予定地はボホール島の町から車で30分ほど走ったのどかな場所で土地は購入済みです。建物は誠さんが動画でおっしゃった高床付きの外側がバンブーで内側にベニヤを張ったネイティブハウスを建てる予定です。約200万円を予定しています。800万円が残ります。移住後の生活費は問題ですが、妻には妹が1人おり、私が買った約400平米の土地の片隅に家族で住んでいます。フィリピン人の旦那と子供2人です。彼らのネイティブハウスは3年ほど前に50万円で建ててやりました。旦那は検査員をしており、特に援助なしで自立しています。移住後の生活は誠さんのような生活を目標にしています。家を建てて残り800万円と年金の12万円です。私としては無理なく暮らしていけると考えておりますが、誠さんはどう思われるでしょうか。動画でのアドバイスでも結構です。よろしくお願いします。というね、メールをいただきました。3年後かな、2年ちょっと後かな、移住ということですよね。僕と同い年。そうですね、64歳からなんか一部、厚生年金の一部を受け取れるって僕もなんか連絡をだいぶ前にもらいましたが、65歳からそうね、長野の町から30分ってことは、ダブビララの町から30分ぐらいってところですかね。30分走ればね、結構のどかな場所になると思うんで、400平米の土地、結構余裕ありますよね。ネイティブハウス、200万円あると、ただ今ね、建築資材がかなり値上がりしてて、特に木材ですよね、プライウッド、そのベニヤも含めた木がね、かなり上がってるんですけれども、そうだな、60平米ぐらいだとしたら、ちょっときれいに作ってキッチンとかシャワールームもきっちりと
作ったとしても200万あればできるでしょうね。800万円が残る。で妹さん家族が土地、同じ土地のところで、うちを建ててあげてね、そこに住んでるってことですね。はい。みたいな思ったけど、実は面倒くさいなと思ったら、保育園これでどう思われるでしょうかっていうのは、生活していけるかどうかということですよね。最近の動画でも僕話してましたけれども、家賃がないんでね、いろいろ遊んだり、外食したりとか、そういうのだけでも8万円ぐらいで住んでるって話をしてましたけれども、実際そのぐらいなんですね。だから、同じような生活すればそんなもんでできると思いますから、年金がね、12万円の月平均で取れるってことだったら、3万円でも4万円でもちょっとずつ貯めてって、日本の年金上がらないですよね。でフィリピンの物価はどんどん上がっていくんで、やっぱり残ったお金をね、目減りしないようにしておいた方がいいと思います。あとは、街からね、30分走るっていうと、遊びに行ったり、買い物に行ったりっていう意味で、やっぱり車なんかも欲しくなると思いますが、あまり安いのは手出さないでですね、できればうちみたいなね、ちょっとね、新車だと不安になっても入れると思うんで、そういうの買うとね、190万ぐらい、見とけば、ね、十分買えるんで、長くね、大事に使ってれば、修理でお金かかるってこともないと思うんで、大丈夫だとは思います。問題はね、ご自分でもね、多分考えてるんでしょうけれども、奥さんの妹さんの家族ね、今ね、自立してるってことで、建設作業員、土木系かな、大工系かな、どっちにしろね、かなり、今ね、台風の被害があったりとか、地震があったりとかで、かなりそっちの建設関係の方って忙しく働いてるんで、働く気のある人であればね、生活に困ることはないと思います。で、あとはね、体調ですよね、ご自分の。ここね、どうするかとか、住所を残してここに入っておくとか、いろいろありますけれども、住所を抜いてしまって、何か退治をしたら、日本帰って住所登録して、健康保険入るっていうのでもいいと思いますし、万が一ね、何かあったらっていうのは何も保証ないですから、旅行保険なんかも考えるんであれば、そこら辺の経費もかかります。ただね、70歳過ぎると一気に高くなったりするんで、そこら辺はね、どう考えるかっていうんで違ってくると思います。で、ご自分たちには、これお子さんのこと書いてないけどいないのかな。教育費もね、ある程度かかります。で、公立の学校であればね、完全に授業料今無料になってますから、それほどね、大したお金はかからないです。どうかと、どういう生活をしていくか。で僕の場合はね、近くに仲間、日本人もいるし、他の国から来てる人も
いるんで楽しく暮らせてますが、結局そこに住んでね、何してどういう人と付き合って楽しんでいけるかっていう、そこがね、一番大事なところだと思うんで、そこら辺をね、ちょっともう一回考えてみるですとか、そのボホール島に行ってね、買った土地に行って、例えば妹さん夫婦のところにでもね、2泊でも3泊でもさせてもらって、もう一回その状況をね、確かめるっていうのでもいいとは思います。金銭的にはね、問題ないと思います。ただね、本当に一番心配なのはご自分が楽しめるかどうかっていうところですね。はい。こんなアドバイスになります。でよろしいでしょうか。今でもたまにこういった移住相談って来てるんですが、そのほとんどが金銭的なことが多いんですね。もちろんお金はとてもね、大事なことなんですけれども、本当にね、そこで楽しく過ごしていけるのか。例えば、今回のこの方の場合だと、言葉の問題とかも出てきてはないんですけれども、奥様がね、日本語を喋れるのか、あるいは相談していただいた方が、英語なりね、ビサヤ語なり話せるのかっていうのもまた、ボホール島ですからね、問題になると思いますけれども、もし言葉ができなくて、奥様がね、日本語できて、奥様とだけしか会話ができないと言ったら、また、すごくね、世界が狭くなってしまう。他の場所にね、移住計画されてるって方でもそうですけれども、そういう自分がね、どのように楽しめるか、どういう人と交流を持てるかっていうのが、ものすごく大事なことだと思うんですね。そこら辺もう一度ね、お考えになって、現地の状況も確かめて決められた方がいいと思います。はい。このね、動画の中で相変わらずね、じい2人で麻雀場所に向けて走っておりますが、今日はここら辺で失礼します。ここさ、ステンレスにしようと思ったけども、高かったので、金のここまで。いくらかな、まだ値段わかんないけどね。じゃあ、そうですよ。はい、ございます。遅い。朝ごはん買いに行こう。ちょっと顔がパンパンに太ってるからマスクする。そうか。顔が最近もうやばいよと思って。顔が大きくなりすぎた。そうなんじゃないか。彼はお顔にとあ、そうなの？俺、すごいね、俺。いいですよ、かったの。同じ。顔じゃねえか。ちょっと待って。May pandesal ba ate? Sige lang. Sige, sige na pa. Wala na. Ano na? Wala. Ito pa ito. Oo. Hello. Ay, ate. Merry Christmas! Sabi ni Ate Jerry, mga lato ka po, no? Supas kay ate daw. Tapos, yan. Asa hayay, kurwas ba na sa kanaw din? Sa kanaw din lang. Ito ko no. Ito ko no. Thank you. Good morning. You will very much Thank you. So, kung di ka nakasara, dito ka medyo, sa akin yung kasi. Kure, ito puno kayo. Masarap? これはいつも買ってるところ。try。これそうか。ああ。
これでいいな。これでいいです。そう、でも働くのっていいかな。うん、これは、まあ、これも美味しい、これも美味しい。うん。赤ちゃんにあげなくてもいい。そうね、うまり。ちょっとこっちの方がいい。ガーリックがそういうから。これじゃなくていい。もう学校まで来たのかなけど、彼女の量と点が高いって言って、こんな感じだから。受けが少ないとか、受けが悪いらしいんで、あと野犬2ぐらいいるんですよ。綺麗なのと山、何あの山わからんけど、高知とか攻めるぐらいだったら、やっぱり西部系ビジネスがええやろね。あ、いいのいっぱい。おー、大丈夫。いけるよ。いいかもしれない。そんなにお金のあるエリアじゃないけどね。青山さんに教えに行ってもらおうかな。2500だってバーベキューの。レディースは2200まで。レディースまで4人してだけど、できないんだって。先輩入れたい？いや、入れたいの。お店にこれグラスだけ買って、1200の4つ。この感じ。コーヒーはこれだけ。結構、Facebook で募集しようから。教えてもらう。残念ながらネットで調べたら分かるっていうのはあるけど、現実的なところもね、すぐでやれる人が来たこと分からない。絶対仲良くなったらフィリピン言うと思うよ。話を聞いてる限りで。これは白ペンと味です。味でした。いくつ90ペン。早くなったんだけど、もう絶対仲良くなる。こうってことになると思う。この間そういえばさ、飲み会した時、主催クラブで、これから出会う。だけど、よく仕事になる。テスト撮影してるから、アクティブモードにして、どれぐらいの感じでいくんかな。確認したけど、無理だもんじゃないわ。揺れます。アクティブの補正って、こういうこれがなんか額の中で、これぐらいの額にして、揺れをデジタル的に補正するっていうやつなんです。もう、なんかこう、ぐにゃーっとこう、見れない。あれで正しくは見れない。それから言ったら、押すのもやっぱすごいわ。押すのと、いや、押すのめっちゃいいよ。めっちゃいい。こうやっても普通にあるよ。全く問題ない感じ。すごいですね、押すの。だからスタミナエイが、だから本当ね、高画質でやろうと思ったら、ジンバルしなかった。あんな大掛かりなもの持ってこい。でも、あれ30分は限界やろ。重いですよ。重いって。で、これで、黒とかで、そしたら、彼のね、リフォーム業、建築で、
昨年はもうすごいやばかったね。である人に出会って、たまたま、まあ、要は教えてもらったら、めっちゃよくなって、それ無料で教えてくれるぐらい。一人の人が、なんかめちゃめちゃ儲かって、だいぶ、それ還元するっていう、無料でやれる。ご飯も出しちゃって、昼も夜もご飯無料で出る。また、やらない、すごいですな。はい。で、誰かそういう人おったら、言ってあげてくださいって言われて、いや、そんなこと言ったら、まあ、僕ですよ。僕が興味がある。僕が言い出してるというので、まあ、予定していこうかなと思います。まあ、いや、じゃあセミナーとかやりたか聞きに。おはようございます。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。お昼から。はい。っていうことは、まあ、商品も興味ある。いや、全然わからん。全然わからん。まあ、ただ、ご飯が出る。ご飯とね、ご飯が出るっていう。だから、それはもう、だからお金を稼ぐとかっていうのがいっぱいあるらしい。お金をとにかく短期的に稼ぐ。お菓子さんを守るっていうのが分かれてるらしい。はい。で、どんなのがいいんですかって言われて、じゃあ、とりあえずお金、まず稼げるやつ。はい、そこから、っていう、そうですね。大野駅の近くあたりにありまして、いや、何をっていうのはちょっとわからないけど、まあ、一つの例で言ったら、まあ、なんとか書庫を使ってタックスかわすとか、そういうのが多いなって。ちょっと、なんかその資産守る系ね。でもなんか、そういう系ですか。いや、金融じゃないよ。まあ、金融じゃなくて、まあ、なんかがあるみたいな。まあ、なんか方法を教えてくれるんですけど、タックス払う払わんの問題って、もともとセールスの利益がない人には意味がないという話ですね。そうですね。買ってる人は税回避のためにっていうあれですね。そうなんです。だから、さすがにそんな論理が分かっていることだろうと思うき、一応なんかその黒田さん曰く、本業よりそっちの方が儲かっちゃってっていうかき、だからそことそこの、なんていうの、だから租税回避っていうことではないんだと思う。なんか FX とかそういうやつですよね。稼ぐんだけど、そっち系のような気がするんですけどね。それは、とかね。あ、そう。今きれいになんか赤くないから、東京は赤いから、東京は赤いだけど、あんまり大きい額は入ってないけど、また70万ぐらい入ってくるとして、はい。一番いい時で13万とかプラスだった違い。はい。で、こないだ見た時はマイナス何万円とかなんですね。下がってる時は多く買えますか？まあ、マイナス何万円だって見たらまたプラス3万円とかなって。戦争は一時的な反応がすごくあるんですね。そういう下がりも、それから上でも下がりもあるよね。コスト平均。でも、あれやね、この茨城行ってたら、青山さんとかさ、はい。青山
君とか、そうやって情報発信しゆるやけど、まあ話聞きに行くのもそうやし、行って仲良くなるっていうのは、YMC ってそのメリットありそうやね。そうですね。リストを共有できると思います。ねえ。行く必要があるね、僕は。まあ、ネットでね、ちょいちょいやり合うだけど、仲良くならんきね。はいうん。けどめっちゃ面白くてさ、最近もう YouTube 全然伸びん。多分やけど、背景は分かってる。多分が、はい、もう大統領選に目がめっちゃっちゅうと思う。今大統領選ですか。5月の9日らしい。もうここでめちゃめちゃ攻防がされるわけやんか。もうみんな、多分もう本当全国民が参加するぐらいの勢いで生きると思うよ。俺もう全然見られんくなってきた。そうなんですね。で、それで、しかもしたぐらい禁断の政治ネタや。政治ネタを撮るやつかっていう YouTube チャンネルでリアクション動画を撮ろうと。で、2022 Philippines Presidential Election Backside Story って書いてあるよ。そしたらさ、大統領候補にインタビューして、その裏側を話してくれるんかと思ったら、撮影のこととか、カメラだとか、マイクだとか、そっちのバックサイドストーリーと思って。イントロで、これで僕もちょっとフィリピンの大統領選について知ることがええとかって言っときながらさ、中身だよね、めっちゃよくてさ。途中で笑けてきてさ、これ中身ちゃうやんけと思って。っていう動画が撮れた。それはそれで面白そうです。まあね、一応その動画さ、2ヶ月前に出し中やつだからさ、160万回ぐらい再生されてるやつでさ、注目度は高い。でも多分みんな間違ったんやと思うよ。多分ね、タイトルからすると、大統領候補たちにインタビューして、その裏側を見せてくれるのかなと思ったら、嘘マジでみたいな。大統領インタビューにすることになった経緯とかさ、そんなことばっかりでさ、あれ、肝心の大統領で大統領候補のインタビューもあったなんて。ウォーキングイベントのやつも動画にしてね、俺時間がかかったのは、ダイエットの脱毛マシンの動画を作成するのに、やっぱりちょっとああいうのって時間がかかるね。かかるって言っても大してあれじゃないけど、合計したらやっぱ2時間ぐらいかかっちゃうね。結構かかってるよね。編集作業がすごいかかりますね。
集者部もそうだったんだけど、僕の場合は、編集から最後のプロモーションまでのところ、文章作成までのところをやんなきゃいけなくて、それを合わせて2時間ぐらい、キャンペーン設計しなきゃいけないとか、お客さん来てくれないから、で、あれ、キャンペーン何にしようってなって、そこにちょっと、多分20分ぐらい要してんじゃないかな。結局、半額キャンペーンでした。堀江さんが脱毛したところのさ、ゴリラクリニックっていうとこあってさ、そこがマジですごくてさ、6回目以降のさ、脱毛、3年間以内で100円。そうすごいですね。すごい保証よね。どうもおはようございます。フィリピンの案内人、今日は、大参観者ですね。ちょっと今日外がかましいですね。すみません。はい、いつも通りですけども、本部屋の方でライブをお送りします。はい。今朝は割と皆さんゆっくりのスタートで、1桁からのスタートでございますね。ありがとうございます。ちょっと時報がなってしまいました。すいません。うちのね、食べかけ時計が、これ何年ぐらい前に買ったのかな、ちょっと映像でお見せできないんですけど、3年ぐらい経ってましたね。食べかけの時計買って、こう、時報が鳴るやつライブとかやったのか、電池までなってなって大変なんですけど、使ってたんですけども、でもライブって新規やつらなんじゃないよね。音出なくなったんですね。そうで、電池かなと思って電池変えたんだけど、やっぱり音出なくて。で、まあ、悪かった可能性は。突然復活をしました。いきなり動き出す。ドリンキングライブ。気まぐれな、時計ですね。まあ、一応もう3年そういうのはさ、時計として動かないと思う。またエリア散策動画出したけどさ、普段よりだいぶ回ってるね。そうです。すみません。非常に残してくれたんですね。めっちゃおもろいよ。はい、僕の方はですね、初めて見て、こんなもんなって、いろんな方がですね、後でお気にしてくれた方もいらっしゃるし、私とメールでやると、振り込み先、フィリピンの振り込み先に直接、振り込みしていただいた方もいるが、日本のということでね、ご相談をいただいたので、ちょっとその事故に遭った奥さんのご主人様の方は、そこまでの準備がなかったので、僕の振り込みを、日本に振り込み本当にね、なんでしょう、普通募金っていうと、振り込み口座がここですみたいな、ここですみたいな、こんな感じで画面に表示させておいて、そこに皆さんに振り込んでいただくっていうのは、まあ、
双方にとって簡単だと思うんですけどね、振り込む支援いただく方にとっても非常にやりやすいんじゃないかと思うんですけど、今回は振り込み先クローズドでやらせていただいたので、やっぱりそれに伴ってオープンでやってた方がね、公開してた方がいっぱいあるんじゃないかなとは思うんですけど、そこはやっぱり募金を募る側の事情を受けると思います。そこはしょうがないかな。ということで、それを踏まえた上で、こんなもんなのかなっていうのを増えてきまして、僕も、なんでしょう、勉強になったっていうかね、オーデットの時には自分で振り込み先をなんてしなかったので、これを毎回やってる YouTuber の方もいらっしゃいますけど、実際やるとなると大変だなっていう、いろんなことが、私は勉強させていただきました。お力添えも集まっておりますので、これ、来週ぐらいには一度、A さんのところですね、お金を取りまとめて、LINE で流してところはまだ集計とか脱毛も集計結果っていうのかな、皆さんにお伝えできることは、またおいおい今度ライブでお伝えしようと思いますので、あとはYouTube でやってるんで、脱毛ネタもあんまり伸びるね。脱毛は人数が少ないよね。カティさん、おはようございます。そうです。毎度で。いつものメンバーと思ってたら、これなんて読むんだろう。TKM さん。なんて読むんだろうね。してる言われても、すみません、僕ちょっと、国際読みなんですみません。ありがとうございます。気持ちだけ頂戴します。初めてです。いや、初めて。普通しないよねって話ですよね。なかなか。今日はちょっと雑談的にやっていこうかなと思うんですけど、先日ですね、エロチャンネルのエドワードさんと電話でお話しする機会がありました。もともと僕がしょっちゅうつるんでる、この YouTube ライブにもしょっちゅうご参加いただく丹梅さんが、エドちゃんとよく連絡を取り合ってるんですよね。の7時ぐらいにプッシュして、丹梅さんも情報提供したことがある。最初のきっかけに。多分見てるは見てるよね。そんなんで、あれ連絡これ。でも、マニラ・ロビンソン周辺さ、エドワードさん。プッシュはしてないけど、27回ぐらい。村さん変わってみるみたいな。いきなり変わるったって何？もう翔平ビデオになっちゃう。状況だったんだけど、撮影者が僕だけ、撮影者は僕だけど、映ってるのはほぼ翔平。一緒にやりたいですね。こちらとしては、ぜひよろしくお願いします。マラで散策してみますか。乗っかる形になるので、こちらは全然やらせていただけるんでしたら、本当にお願いしますみたいなね。そんなやり本当に。アキラ先輩と、フィリピン、マラテ、山本さんだけど、どっちがいいですか？でも情報発信の仕事なんで、横のつながりってやっぱり増えていくといいかなと思うんですね。過去には、どの辺の散策ですか？マラテ。ロビンさんですか？そうだね。豆腐食べたところですかね。そう。こんにちは、ルイスです。今回は、ホット豆腐、湯豆腐じゃないけど、湯豆腐みたいなの。豆腐に、あったかい豆腐にあんみつかけたみたいなやつ。思ってたやつ、違う。味が。あんまと思って。確か。フィルムにしてるでしょ。これいつでしょうね。2017年ぐらいの8年。
19って書いてしまったけど、17年か18年。オスのこれオス。結構いいでしょ。まこれ歩きながあ、ら。歩きながらですけど、これ全然見れますね、これぐらいだったら。全然見れる。まあ歩いてるんだなっていうのを認識できるけど。けど、まとめてみて、なんか、まあいいかなと思ってね。その自分プロモーションにいいなと思って、あ、この人こういうことやってたんだっていうのを。いや、まあ、一人でね。今回は私が運営しているダイエット機会しているソフトで人生の設計をするをやっています。そのために、この講座の人が集まって、いろいろ人生の設計を話しているセミナーを藤田先生とか。これですか。で、この次の写真が高校先生。あ、そうですか。もうはいはいはい。あの時もうその写真がつながりである。じゃあ、その時ですね。その時はフィリピンから行ったんですね。僕らは。マニラから行ったんですね。もうセブに入るってことはないよ、僕と翔平がいて。マニラにまず行って。そう、もう絶対マニラに。だって、マニラ使ってんだもん。それが一番安いんだから。飲み放題です。豪華飲み放題付きのね、そうですね。移動手段。あれはね、すごいね、まあ、いろいろ税金払えるけどさ、お得よね、マイルで入れたら。お得ですね。 1万円ぐらい払って、シャンパンまで飲み放題の2回食事付きっていう。ラウンジでもし、ラウンジでもし。あれ、そこも、もうペロペロになる。先生連絡言ったけど、Facebook グループって何やろね。なんじゃら、治療かなんじゃら。Facebook グループを900個やるやろ。900人いる。900人いるんかな。そうしたら、結局ほら、あんまり変わらんない。メール送るんか。
メール送るんか、Facebook で告知するんかいう違いになるんだね。なんか今日返信しても、ええですよと。ええじゃないですか。まあやってみましょうよ。もう一人ぐらい寄ってもらったらいいもん。3社で。それの方が力が出そうだよ。お互いにとってメリットあるやろ。そうですね。だから例えば、コンテンツが例えば、なんかセミナーするとしても、コンテンツが3つあったら、結構来やすいよね。来やすいですね。主義ありますね。新規集客のコンテンツありますね。でまた違う主義がありますね。なんか、バラエティーに飛んでる感じ。なんかいい感じよね。いい感じですね。ああ、そうだ、トークっていう。そうそうそう。で、これは恐怖の示し。これなんかまとめちゃって、でも、翔太もこれ懐かしいよ。なんか懐かしいです。懐かしい。見ちゃうよね、これ。朝一で。これね、他の人ってどういう感覚になるんやろね。ちょっとやっぱりあれかな。フィリピンにした気持ちにはなるんかな。この辺行ったことある人はなんか懐かしいなってなるじゃないですかね。行ったことある人は懐かしいってなるやろね。そうそう、トークかみたいな。ただ歩くだけでは。そう、ただ歩くだけでもね。あとこのね、環境音がね、フィリピンしてるよね。ブラララララ俺空いてなかったんだ。朝。So this is only open now. フードコートじゃないけど、あそこで食べたい。食べたいと思って行ったら空いてなかったですよ。こっちこっちがね。仕方ないから、こうしてください。いや、違う。スーパーマーケットだけ入れるんじゃない、やっぱり。じゃあスーパーマーケットの方に移動してる。そう、スーパーマーケットだけに入れる入り口に移動しに行ってます。この帰り道で、行き道でと。そう、これで。で、どうするの捨てるなって言ったら食べるの。それは全部。どんな味ですね。その顔決断をしますちなみにやけど、誰が見ても大丈夫なようにシンクロ動画。余計なことを、これ聞いてたと思うけど、余計なことを発言した瞬間がここであって、そこはコマが2秒ぐらい切られてる。でも2秒ぐらい、もうなんていうか、歩きの中で2秒ぐらい切られても、
風景変わらないわからない。あれは、ああ、昨日の夜にこんなこと歩いたねってね、って翔平が言うから、その部分も、じゃあ、その夜のLA で帰ったり。そうでしたっいや、け？違う時ですよね。あれは全然違う時だと思います。そんな歩いてる余裕はなかったですか？前日。でも、昨日の夜って言ったよね。じゃあ何やろ、どっかに行ったよ。でも、翔平とどっかに行った時はさ、韓国のレストランで女の子が、あの時は、朝まで LA 行ったよね。でも、それ違う時って何行ったらしいよね。この時はさ、話してるの聞いたら、自分が英語を話すの聞いたら、結構流暢に話すのにさ、それでもやっぱり、今の方がだいぶ物事を説明したりするのが上手くなったり、だいぶ違うな。上達してますか？言語習得にはちょっと時間がかかりますね。Good morning. May I ask your ENG question? Soれでいけるけど、暇なんだよね。ロビンソンマラテのスーパーマーケットの前にある。目標の魚、ここに魚が。家に焼いてますね。こんな音楽がかかってる。そうだね。
かもこれはコピーライトがかかってない。だから比較的動画としては一つ作業が減ったら、外やったら環境音がいいバックミュージック、中入ったらこの音楽ないし。これで変な音楽乗ってたらね、もう台無しやからね。そうですね。せっかくその雰囲気がね。まあまあ、普通だと思います。バナナを干してる。お疲れ様です。でも、実際は、ミルクフィッシュも多いって言ったら、ミルクフィッシュ、僕らが食べたのは、あれは高いけど、夢中らしい。ボーンレスバンガーって書いてある。ボーンレスにしてくれっていうやつ。なんとかとか SM ってこれ、SM って言ったおかしいな。これロビンズだよ。SM みたいにそうかな。ここから買うんじゃない？これくれて。なんかシェアする。これから。チケットもらって、チケットを持って、で、これで払う。本当はまあこの辺やマンゴープロ。キャシアが。それレシートもらえる。そういな。あ、なる増量してしまう。で、それを持って、今度は戻らない。はい、そう。もう洗ってるぜ。そう。洗ってるぜ。ということで。みたいなの。だいぶ声かけるんだね。この人が飛んで。
せっかくなんで、バロットも一緒に買いましょう。っていう手が100足仕掛けない。どうですか？バロット取れたからね。バロットね、いいっすよ。セーフ。ミルクフィッシュのミルクフィッシュやミルクでここで払うわけ。そう。複雑な。お、やっぱり席がない。これ、なんかミルクフィッシュ。それもミルクフィッシュ。まあ、チキン同時いっぱい食うしね。あ、ほんだ、あった。バロットで、言いましょう。ここはね、バロット。いいじゃない。そう。そうなんバロットの方がさ、食べなかった。レストランがありましたね。特攻ですね。あんなとこ食べることないよ。バロットは。なんとなく雰囲気的には。もう、露店で食べバロットください。と、あとマニラのシングなんじゃなかった。歌うところで食べました。あそこで食べたんですよ。2回目の気がした。やっぱ名物料理ですね。あえて観光客の人はそういうとこだけだよね。なんかバロットが当たったかなんかで、踊った気がします。バロットが当たって。抽選コーナー。なんでバロット当たったか。そうね。バロット食べて。なんかステージに呼び込まれて、6点で買ったら多分15ペソとか20ペソとかこんなもんや。こんなまたこれお店で食べたら高いでしょ。お店で食べたらね、100ペソぐらい取れるんだよね。いや、100はいくつけど、まあ30、80ペソぐらいいくつかした。そう、3倍ぐらい。80、60。あんな食べ方があるはい。誰か面白く攻めたの。何か間違えた。ゆで卵だと思ったら、で、ゆでたら、あれゆせいらんやんか。食べたら、まあまあ美味しかった。まあまあ美味しい。
終了しました。あ、終わりましたか。オスもあの船やな、アキラ先輩でも書けていただきますか。アキラ先輩。なんか新しい人が出てましたね。多分続々とフィリピンに入国している人がおるぐらい。じゃあない。アキラ先輩。アキラ海外チャンネル。これ違うな。違うね。この人はセミリタイアしてる。新しいの出た。最新動画。くるくるなっちゃう。ああ、くるくるやね。はい、お疲れ様です。相変わらず失礼します。今日はこの僕のご自宅にですね、最近知り合った斉藤さんがお招きしてます。はい。斉藤さん、どなたかっていうと、ちょっといいですか。はい。今、現在、37歳で退休です。で最近ですね、まあ、いわゆる大手企業を退職して、大手企業というと、問題もですね、フィリピンとはじめ世界中に進出する大事です。で、今のニートです。って言っても、まあ、就職決まってるわけなんですけども、その、大手企業がフィリピンに進出する際に、活躍が関わる、ね、まあ、非常に大きなね、ネットワークを築いたり、結局は人事の専門家なんですけど、サービス業で、フィリピンの1号店から50店舗ぐらいのを、50店舗というところで、まあ、人事の中で特に、キャリアを作っていくか、人材開発というんですけども、まあ、そういったところを進めてきて、ちゃんと生産みたいなことをメインでやっていく。そうなんです。人事っていうと、僕らの世代の古いイメージと、あいつは古いとか、あいつは異動だとか、新入社員で雇ったり、そのくらいだけ今範囲が広まってて、人生相談的な、将来のあなたはどうなりたいですかみたいな、そういう話になってる。そうなんですね。キャリアデベロップメントっていうんだよね。ことをやってきました。で、最近ね、マネーで知り合いになって、話を聞いてる中で、まあ、要するに幸せになる方法はどうだっていう議論に専門家になるんです。例えば僕が幸せになるにはどうするべきだっていうそういう議論に専門家になるんですね。まあ、社員さんとそういう議論を日々してきたわけでしょ。そうですね。はい。まあ、今まで、まあ、この会社に入って、人の、まあ、幸せというか、その人がどういうダイヤを描いていきたいのかということを、まあ、その人の今の能力とか、その人のなりたい姿っていうことをちゃんとこうヒアリングしながら、
その必要な、なんかこう、キャリアって何なのかとか、どういうキャリアを過ごしていけばいいのかっていうことを、まあ、やってきたので、まあ、アキラ先輩が僕は私はこう、興味を持たせていただいている理由に、そこにあって、アキラ先輩が僕が見ていて、本当になんかこう、最も僕がこう憧れる生活、人生をされてるなと思っていて、なんか幸せ、幸福度がすごい高いんじゃないかと感じなんですね、ずっとこう、一緒だった時に。で、いざこうメールさせてもらって、アキラさんとお会いして、いろいろこう、アキラさんと分析をさせてもらってたんです。そうなんですよ。まあ、こうやって話を聞くと、僕の立場、自分の立場としてはどう思うかというと、まあ、僕って幸せにいけますかねっていうことは疑問は疑問なんですよ。まあでも、この5万人の視聴者のほとんどが、それが理由にしてしまう。なるほどですね。だから、それは逆に聞きたい。僕のどこが幸せに見えるのかってすごい聞きたいし。まあ、その話を聞いて、僕が、今まで、まあ、今もそんなあれなんですけど、13年ぐらい活動していて、私の人生って、あとチャンネルでも、まあ、忙しいし、アキラ先輩チャンネルでも、ほぼ100%。めっちゃ面白いね。移住の仕事だからね。なので、すごい面白いね。アキラ先輩、見て幸せそうに見えるっていうのは、まあ確かにそうだと思うが、だと思うけどね、よく考える動画の中で、この人、タガログ語喋って、英語喋ってるぞ。英語もタガログも喋れない人が、どうしてそんな、そこで、いい感じになれるわけないやろが、と思う。自分がどういう生活人生を送りたいか、そういうことに対して、どういうワークを手段として取っていくかっていうことが、面白い。みんなどんな夢を見るかやろ。ワーク8時間に対してライフ何時間とか、その程度ではなくて、マカツさんとかきっちり言うね。英語がタガログ語が喋れた方がいいですよ。で、まあ、それが、孤立します。まあ、それが良かったのかなと思ってます。でも、まあ、関心が結局したかったんですけど、あれは元カノ女優なんですけど、まあ、こういうライフ、どういうライフを過ごしたいかって言ったら、もうまさにアキラ先輩に、まあ、僕のフィリピンで、この暖かい空気で、でも何年間勤務したんですか？フィリピンで7年、やっぱ良かったですね。まあ、良かったですね。もう、フィリピンのカップが、5年経ってる。見えてる。もうちょっとするんですよ。で、まあ、その時にで、どういう人生を過ごすかっていうことが、僕の方の人生にこだわるんです。その時に、アキラ先生が、それを、大丈夫です。しかも、この最近、サラリーマンではなくて、そう。自分の時間と自分のしたいことをされている。最近やりたけど、サラリーマンで食べるのに自分でやってるんだ。死ぬほど大変だと思い知ってる。そうですね。なので、そんなんですか。と、そのワークからこれが、なんか別に、まさに自分が単純に量的なパーセンテージっていうより、内容ってこと内容もそうですし、多分量的なものもそうです。まあ、どれが働いてるかわからないですけど、多分そんなに1日18時間やってるわけですね。そこまではね。はい、で、やっぱ自分がやりたい志があって、フィリピンに恩返ししたいって話しましたけど、そういうことに対して、じゃあどういうことができるかってことを考えて、自分で作って、それをもとに自分生活されていって、で、子供、家族がいらっしゃって、そうですね。で、何かこう、すぐなくて、最近で言えば、本当に仕事、ね、サラリーマン辞めたんで、本当に食えるのって夢に見るんですよ。そこはある。なるほど。それが楽しくて、楽しいのは逆にこうワクワクされてるっていうことですね。そして、55歳っていう年齢で、ワクワクできるっていうことが、こんだけこう、だからそれが幸せなんだと思うんですよ。で、55歳って、今が65歳の70歳。よく見たら、上がってないやん。上がってないです。そうですね。本当に。その中で、10年はお子さんのために彼らになると。そうなんですよ。いろいろあるよね。自転車、ここにあるレベルライフで、考えると結構重くなっちゃった。YouTube が変じゃない。
こんな若者としてやれるの。まあ、実際はあれだけど、こんな若者10キロあるんじゃない幸せあるかもしれないです。そんなのがあるの。もちろん仕事、ね。ここは頭が出るもんね。それも楽しい。こういう感じの。子供だよ、一番子供ですよね。ああ、そこまで上がってないかもしれないですね。で、確かになったと。まあ、去年はラッキーだったんで、今戦争中で偉いようになったけど。なんで、他から、いや、視聴者から見ていて、幸せでないはずがない。なんか全てが、まあ、順調に見えています、視聴者から。もちろん、プライベートのことがあるとは思うんです。やっぱそう彼女いないよ。一人ぼっちいるよ。それが一番の問題だな。それあんまり良くないじゃないですか、今は。あるよ、そんなの。年取れば分かる。37歳で、女性に対する興味。あんま変わんないよ。50度変わんない。大丈夫。ちょっと男の人生長いから、この先楽しみ多いですよ。それは逆に言いたい。楽しいよ。この先自分の男としてのいろんな欲とか楽しみを衰えていくなる。そんなことはない。いや、僕の先輩なんか見てると、60過ぎになっても全然だから楽しいから。それは男として男としてのいや、能力的に立たないという、そういう、まあ、もちろんそれもそうだし、女性に対して興味を持てるかっていう面では、65になっても変わんないですから、その面では余計な話じゃない。その面では、今後ずっと男として楽しめる。全然初で、要するにその面で不満で、寂しいというですか。あんまそう見えないですね。ございませんからね、そこで、まあ、アギラ先輩にいろいろ聞きたいことがあって、コメントさせていただいていまして、ぜひ。で、ですね、まあ、アギラ先輩、さっきいろいろお話しさせてもらったときに、なんか、全然自分ご自身では、自分がこう幸せだとか、自分がなんかそういうことを実現してるっていう時間があんま持たれてないっていう。それはそうですね。そんなことあると思ってたんですけども、でもそれは多分事実としてですね、まあ、5万人の視聴者がいらっしゃったりとか、自分自身で事業をこれからやるっていう生徒もいらっしゃるから含めると、だいぶ、例えば僕なんかよりも全然されてるわけですよ。僕はまあ未だに、やりましたけども、前の会社は。次の会社に進出しようとしてますし、そのアギラさん今みたいな自分の事業をやってフィリピンに過ごして家族を持つっていうところまでは多分15歩ぐらいあるわけですよ。まあ、でも、それで先行ってこういうテイクイクで言ってるそういう違いがあると思う。まあでも、やっぱりですね、それ上空なのかもしれないんですけど、上空に行ったらなかなか確保できないっていうのがあるんですよ。そうでしょ？で、そこからその一歩を踏み出していくのかっていうと、本当は僕は、先輩